背中のイボイボなくそうかな。背中のイボイボつけようか迷って、つけない方が濃いかな、つけると竜になっちゃうかなと思って迷うとこだ。つけない方がなんかヌメッとして気持ち悪いかな。ない方がキモいよね、なんかない方がヌメッとしていいかなと思って今回ね。ない方が可愛いね。可愛い、可愛いよね。いやこれ本当素晴らしい作品だ。これ佐藤源元、三越の本店の入り口の入ったところにドーンってあるの知らない？みんな気づかない。あ、分かった。これ作った日本橋ですよね。作品集のタイトルとちょっとこう響き合いそうだし、タイトル決まったんですか？うん。あとはなんていうのかな、実物大でなるべく作りたかったんだけど、実際にこう作品集とセットにすると価格的なこととか制約、まあ制約としてある、そんなに大きなものが作れないから、うん、そうするとその小さい中である程度実物大ってすると、まあファンタジーにしちゃった方が自由が利くよね。タイトルなんですか？あ、原色っていう、幻に触る。本当はこうだけど、あのこの字を本当は古い字はこれらしいんだよね。だこれちょっと読めないから、あのデザイナーさんが象形文字みたいなやつでこういう字を作ってくれた。ここにほら目があるでしょ。目がこうなんかトカゲっていうか、なんか生き物の目みたいな、触れる幻みたいな感じでね、幻に。強度を考えるとね、どうしても強度を考えるとやっぱりこうくっつけたいところなんですよ。出てきた。いや、フォルムが出てきたと思って。そっか。書いててね、やっぱりね、絵が間違ってると自然じゃないんだよね、うん、なんか変なやつだね、こいつ。
なんで引っかかるの磁石禁断のですよ。もう磁石だけは入れたら彫刻家として終わりだと思ったんだ。でも引っつくの楽しいね。なんか見えねえっつうの。見えへんって昔言ってたの本当に思い出す。誰か矢口先生横で、その時どうする、何も見えへんっつって。